アジア圏だけにとどまらず、世界中で人気のある BTS、ワールドスターなのに、低姿勢で人柄も良く、そんな姿も高く評価されている彼ら。しかし、BTS メンバーてては、バンタンメンバーの中でも、アンチが多いという噂がすごいので、情報を集めて検証してみました。アーミーとしては、悲しい事実ですが、理由に気になる方が多いようです。では、早速参りましょう。テテことテヒョンは、日本でも韓国でも大人気スター。メンバーの中でも、1位か2位を争うくらいの人気ですが、最近は、テテのアンチが拡大しているという噂が流れているようです。人気とアンチは、もしかしたら紙一重かもしれないですね。テテが一番叩かれていたのは、ファンとの握手会で、相手によって、態度を変えるとか、ファンの髪を引っ張ったりとか、韓国のバラエティ番組でも、テテの行動がおかしすぎるとか、幼稚って非難されてるし、芸能人なのに、あそこまでは異常だとか、鼻を整形しているのを隠しているとか、ファンの髪を引っ張ったのは、本人は軽い遊びのつもりでスキンシップしたと思うんですが、見る人によっては乱暴だ、態度が悪いとか、批判の声が殺到しました。テテは、たまたまアーミーの子が可愛くて、髪を触りたくなって、ちょっとテンションの高めの4次元キャラのテテは、いたずらのようにしか見えません。なんとテテの性格が子供っぽいので、言動が裏目に出ちゃう感じで損をしているな、誤解されていることが多いでしょう。また、テテの神戸ドタキャン事件は、その理由の一つだとされています。神戸のコンサートでは、テヒョンとユンギの体調不良でドタキャンになり、無事が確認できたのは、アーミーたち、ほっとしたらしいけど、正式な謝罪がなかったそうです。しかも、その後の年末の韓国の音楽番組では、ナムジュンが怪我をして出演できなかったのに、パフォーマンス続行し神戸では、二人が体調悪くてコンサート中止したのに、それに対して、日本のアーミーは、悲しくてやりきれない思いだったそうです。この差は何だって？思うのは仕方がないですね。結局、その後、振り替え公演が決まったそうなんですが、チケットは持っていても、いけないファンへの返金対応がなかったらしく、またまたバンタンは、叩かれることになります。中には、アーミーからアンチへ変わってしまったファンの人たちもいるみたいです。悲しいですが、日本ファンに対しても、誠意ある態度や感謝の気持ちを大切にしてほしいですね。BTS の中でも、特に人気な、マンネライン3人のテテには、最もアンチが多いことに驚いた方が多いでしょう。ここまで、BTS メンバーテテは、バンタンメンバーの中でも、アンチが多いという噂について、お話ししていきました。最後までご覧いただき、ありがとうございます。